さんが一番初めに僕ホテル群像劇は作ろうっていう話はもうしていて、でその次にその市原くんの設定みたいなのだけは主人公の設定だけは決めてたんですよ。でそこでライオンさんにいろんなキャラクター一回ホテル群像劇にしたいからって言ってプロットを作ってくれって頼んで、でその時にまあ白馬、まあ、オリンピックがあって、その後にちょっと廃れていって、でライオンさんが品川行った時は本当にすごい良くない時期で、2011年の震災あった年とかなんですけど、結構悪い状態になってて、もう僕ロケ編行った時も壊れたホテルとか、もう壊し途中のままやめちゃってんですよとか、平気でいっぱい転がってて、すごく面白いなと思って、なんであの場所を選んできたのはライオンさんなんですよね。だからそのストーリーとマッチしてるというか合ってるからいいんじゃないかなっていう。そうですね、あのカメラマンの今村っていうの割と若いんですけど、まだ30にもなってないんですけど、結構天才的なカメラマンではあって、でホテルコパンでは割と実際にはそうなってないんですけど、ワンシーンワンカットでまず考えようっていう話からカメラマンとは話してるので、今村の中でワンシーンワンカットが成立する動きを撮ってるんですね。でその分その実際にはカット割ったりとかしてつなげてるので、そうじゃないつなぎになってるところが今の違和感みたいなこともあったりはするんですけど、なんかそれもでも全体的にお話のシーンの中の人間の心情とかに合わせてカメラワークを割としてるので、そこでつなげてるところの方が多いですね。絵として追うっていうよりは心情を含めて絵をどうやって動かして切り取ろうかっていうことばっかり考えてたとは思いますね。このホテルコパンという作品はもう10代から60代からいろんな年代の人たちの生きづらさや生きにくさみたいのを描いた作品です。いろんな年代でいろんな悩みとかあったりとかして、自分が追い詰められたり苦しい壁があった時にどうやってそこに向かったらいいのかみたいなことにテーマを投げかけております。まあ後半40分ぐらいにはちょっと目白押しな、なんだろう、爆発の瞬間がいっぱいあって、そこは楽しめると思いますので、ぜひ劇場でご覧ください。